車にはねられたのか知らんが、死にそうな黒猫見かけたから、せめてと思って家で手当てしてやったことがある。2日くらいして起き上がってこれるようになったけど、触ろうとするとふーって威嚇して怒る。可愛げのない野良だった。次の日いなくなった。どっかから出て行ったのか？その次の日、そいつが庭先で死んでた。口元には死んでたカエルが転がってた。お礼のつもりだったのか？それとも借りは返すってことなのか？怪我した体じゃ、カエル狩るのが精一杯だったんだろう。無茶しやがって。最後まで誇り高いやつだった。さすがに泣いた。